今日は何かおもちゃをなくさなかった？ミニカーとか馬のぬいぐるみとかとても小さなボールとか。ベッドの下は？ベッドの下はない。椅子の後ろに落っこちてんじゃない？ない。じゃあタンスの中は？ない。ない。じゃあポケットは？ない。でももしかするとなくしたものも明日にはどこからか出てくるかもしれない。歯磨きだってお着替えだって明日はきっと自分一人でできるはず。明日はもしかすると新しい友達に会うかもしれない。やあ、君の名前は？と声をかければその新しい友達はきっと笑顔で答えてくれる。今日何かで泣かなかった？何かにぶつかった？何か投げ飛ばしたの？頭にタンコブ作っちゃったの？それとも指に怪我でも？あらあら、一体どうしたの？ほら、顔を上げてごらん。きっと笑顔になれるから。Thank you.